いいんだよ、親の音つくんだから。こんな自分想像してなかったかな。うちに帰るんだよ。いい加減にしてよ。マコ、妊娠したの。俺と付き合おうよ。さっちゃん、今日もさ、皮入ったでしょ。あんたはどうなの。もうお前だけだよ。寂しいとか悲しいとかそういう感情ないの。笹原は強いんだね。さっちゃんはなんで川に入るの。みんなうち未来がない。